おいでおいで。おいでおいで。おいで。おいでおいで。おいで。どうやってどうやって来るの？降りるの？降りちゃうの？バイバイ。バイバイ。やっぱりやめるの？おいでおいで。おお、後ろ使えてるよ。後ろ使えてる。フフフ。